はい、どうも西村です。今日は、前回の焚き火に対して、ちょっとね、焚き火台がいるかなと思って、今日自作していこうかなと思います。こんなの買ってきたんで、ちょっと見といてください。よし、完成。お、なるほど。これはどういうふうに使うんですか。おう炭を入れて、おう。いや、ちょっと待ってください。空気穴欲しい。いやいや、いや、ちょっと今日はここに炭を入れて、で、ここで炊くんですよ。もう焚き火専用台ってことですね、これ。そうです。今日はね、これ、はい。こんな感じ。簡単に、ね、まだ、そうですね。今日は作ってみました。ちょっとやって、これ一回やってみて、次回なんかいいアイデアあったら、ちょっと頑張ります。ちょっとこれでやっていきたいと思います。名前なんですか、これは。名前は、これは西村ですね。ああ、西村。西村。じゃあ、西村。じゃあ早速西村にちょっと活躍してもらえますか。そうじゃあ火起こしを。はい。はい。はい。焚き火台完成したので、これ見てください。ちょうどね、今火つけたんですけど、だいぶいい感じに今回できたかなと思うんですけど、ちょっとちっちゃいかな、やっぱ焚き火台としてね。なんでちょっと、次回までもうちょっと大きくしたいなっていうのと、ちょっと網が置けないから、ちょっと、そこ改良していくんで、また来てください。じゃあ、ありがとうございます。